ちょめちょめクラブ。多分違いますね。JM、FM のラジオ局ですからね、ただの。でも日曜の朝に早起きしてさ、JM 聞きながら何かやってたらかっこよくないですか？あ、確かにそれはちょっとかっこいいかもしれないですね。日曜の朝早起きしてよ。はい、わかりました。それはパスタでも読みながら英字新聞茹でてくれる。逆ですね。パスタ読めなきゃ何にもないからね、それ。俺、JM 一人で全部やるわ。どういうことそれ？ミュージックネクストめっちゃありそうだ。めっちゃありそうな番組始まった。さあ、ここからのお相手は DJ マイケル。マイケルさん、あなたのネクストドアにミュージックをお届け。隣に届けちゃったよ。ネクストドア隣に行く。本日のリクエストテーマは、リクエストテーマ、ウェルボーでブリーディングナンバー。発音良すぎて逆に分かんない。なんつったの今。さあ、パイナポーでパンティストーキングのナンバーお待ちしております。絶対言ってなかったよ、そんなこと。さあ、 CM の後お知らせで。意味一緒だよ、それ。なんだそれ。ミュージックネクスト。ここめっちゃ前ね。ああ、月々の保険料をコンビニで支払えたらな。ありそう。めっちゃあるな、この資金は。そんなあなたもあったらいいな。叶いませんマジで。何やってんだよ、お前。ふざけんなよ。あなたと決別、地獄マート。リスナーに顔見してやれてよ。なんだこれ、クソスポンサーじゃないか。あ、DJ マイケルが送る。ああ、全然終わっちゃった、もう最悪だ。始まってから300回目の放送になるんですけどね。そんなやってんのね。まだ一度もメール紹介したことがないんですね。マジで何やってんですか。ステッカー差し上げます。誰なの。先週募集したメールテーマ、こんなステッカーは嫌だ。ラジオネーム、ステッカー大好き子ちゃん。ステッカー多いな。マイケルさん、ステッカーさん、こんにちは。具現化しちゃったよ、好きすぎて。ステッカー具現化しちゃってっから。お気に入りのカバンやペンケースにステッカーを貼った後、剥がしたらベトベトしていた。そんな時にこんなステッカーは嫌だと思います。大喜利の勉強してください。言わない。大体こんなんだから。FM のメールは。さあ、交通情報の後、トラフィックインフォメーションをお伝えします。それも意味一緒なんだよ、流行ってんのか、それ。ふざけんな。お伝えします。え、どうした、え、東京しましたと。てか、しゃがれてるな、声が。ビビだな。あ、向いてないぞ。40分くんですか。あ、全部ダメだった。何、渋谷から原宿まで。渋谷から原宿まで30時間の渋滞。何があったんだよ。その他おおむね渋滞で。全部渋滞じゃないか。誰になるの。誰にあげんだ、ステッカー。さあ、何にも聞き取れませんでしたね。絶対言っちゃダメ。お前が言うな、それを。ゲスト、ポール・マッカートニー。すごいな、ゲスト。あ、なんか英語喋ってるからね、訳してもらいましょうね。ポール、非常に楽しいと言ってますね。もっと言ってたよ。もっとなんか言ってたよ。ポール、最後、リスナーに一言メッセージお願いします。お願いします。And love and peace is very important. あ、素晴らしい、本当に。大喜利の勉強してください。言わなくていいんだよ。何なんだこれよ、おい。パスタ茹でろよ。ここじゃねえよ、ちょっと。パスタ茹でるのは明治新聞読めろ。いや、そこじゃねえんだよ、なんだお前。なんでこっちが JM ちゃんとやってんのに、牧場の一人コントやってんの。いや、牧場でしたね、意外じゃな。